どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。今回もデッキ紹介やっていきたいと思います。さあ本日はブルーアイズの新しい可能性を私がお見せしましょう。新ブルーアイズホワイトドラゴンが新パックにて登場したんですけども、今回は、そいつをぶち込んだ新青眼デッキ、まあ、2つの意味で新青眼デッキやっていきたいと思います。デッキのギミック、天才ハルくんから教えていただきました。生放送でね、急に登場して、俺のことをボコボコにした男がいたんですけども、彼から、デッキのギミックを教わりまして、今ご紹介をしております。新ブルーアイズホワイトドラゴン、何が強いかっていうと、フィールドの方があると簡単に出てこれるレベル8モンスターであり、そしてブルーアイズモンスターでもあると。だから簡単に出せるんですげえ出ます、スピリットドラゴンが。これブルーアイズモンスター1体とチューナーなんでめちゃくちゃ出るんですよ、スピリットが。まあもちろん急シンクロだったら何でも出るんで、まあ、こういうなんかモンスターは、これは無理だけどね、通常モンスターだから。この辺のモンスターは出るんだけど、まあ、この辺のね、ちょっとね、枚数はね、要調整って感じ。スピリット1枚で、ドラッグオンバーミリオン2枚なのか、みたいな、まあ、いろいろ、その辺はあるんだけども、諸説あるみたいな感じなんだけども、この辺はちょっと皆さん、ご調整を。で、新ブルーアイズが、これね、何が強いってね、その、光属性のエンシェントと、闇属性でブルーアイズのシンクロできるんで、光と闇が墓地に溜まりやすいと。つまりですね、コントン流レビオニアが出せますよと。結構出る。例えばさ、太古の白石、ブルーアイズシンでね、シンクロしてスピリット出して、でスピリットリリースして、銀竜とか、これのこういうモンスターとか出したらさ、あれじゃん、もう光と闇たまんじゃん、墓地に即座に。だから即座にこれ打てるんですよ。だし、この辺のね、目覚めの戦慄とかでもブルーアイズ持ってこれるんで、レビオニアも持ってこれるし、ブルーアイズも持ってこれるんで、すげえ相性がいいですよっていうのと、あと、これ何がムーブとして強いかっていうと、環境に、まあ、ぶっ刺さりがちであるフィールド魔法って何がありますか。皆さんいろいろあると思うんですけども、やっぱね、ネクロバレーなんですよね。例えばクリストロンとか、あと、それから打天使はあんまりいないかもしれないけど、今はね、サンダードラゴンとか、ああいうなんかその墓地のカードを除外したり、墓地から蘇生をしたり、なんかそういうギミックを搭載して強いデッキって結構多いと思うんですけど、それを封殺できる、このフィールド魔法は。そして結構簡単にこれが貼れる。どういう風にやるかっていうとね、先行とかだと分かりやすいんだけど、新ブルーアイズと、太古の白石とか、青決めでもいいや。例えば青決めと新ブルーアイズがいたとしよう、召喚効果でこれ持ってくる、ホワイトオブエンシェント持ってくる、で新ブルーアイズを特殊召喚して、急シンクロしてスピリット出す、でスピリット効果でエンシェントになる、でエンシェント効果で光の結界割ってフィールド魔法を、でネクロバレー持ってくる、で、エンシェント効果の手札から今サーチした太鼓を、出す、で太鼓とエンシェントで先行流スタラスを出す、でもうこれもちろん 8シンクロだったら何でもいいんで、先行流じゃなくてスクラップとかでも別にいいんだけど、そういうの出す、で、ネクロバレー貼る、そしたら、エンドフェーズに太古の白石の効果発動して、ブルーアイズが出てくると。だからそうするとネクロバレー貼った状態で先行流とブルーアイズ立ってるみたいな、結構強そうな盤面になるんですよね。でそれにまたバナーを後ろで構えれたら、またそれはそれで強いし、あとネクロバレー貼んなくてもレビオニアいるんだったら、なんかうまいことレビオニアを出せるように墓地調整してね、ネクロバレーを貼らないっていう選択肢、レビオニア出した後に、ね、ネクロバレー貼ればいいから、そういう時はそういうねことができるわけですよ。めちゃめちゃ、動き方強い動きがムーブができるデッキとなってるんでね、よかったら、対戦の方をご覧いただければと思います。それではデュエルスタンバイ、罪深き世界へようこそ。さあお相手の方、石太郎選手、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ、またあれか、復帰してくんのか、復帰ぐらい、お、打天使復帰だな、絶対的復帰、いいでしょう。
復帰ババア、そろそろなんかリミット来るかと思いきや全然リミット来ませんね。おそらく今回はリミット、まあ、規制がないんじゃないでしょうか。環境的にはいいっていう話も意外とあったんでね、もしかしたらないかもしれません。結構リミット待ってる人はなんかもうリミットないと考えてももしかしたらいいかもしれない。ちょっとごめん、わかんない。そこまでは俺精通してないからわからない。今適当なこと言ってるけど、ないんじゃないかなと俺は予想しているが、さあ打点師にはしっかりと分からせていきましょう。いいぞ、来すぎ新生眼来すぎだろ。どんだけ来んだよお前、どんだけ俺のこと好き。スリーカードポーカーだったら結構強い。そして太古の白石を攻撃表示で召喚するというか、太古の白石を攻撃表示で召喚。そしてレベル8新ブルーアイズにレベル1太古の白石をチューニング。聖なる守護身にまとうし白き竜がどうのこうの。シンクロ召喚スピリットドラゴン、そしてスピリットドラゴンの効果を発動、自身をリリースしエクストラデッキより光属性ドラゴン族を守備表示で特殊召喚、そしてエンシェントフェアリードラゴンの効果発動、フィールド魔法を全部パシ、1000ライフを回復しながらフィールド魔法を手札に加える、そしてネクロバレーを発動する、発動レビオニアあったらしないんですけど、レビオニアいないでします。ネクロバレーを発動、そして新ブルーアイズを特殊召喚、シャラーカードを1伏せバトル。さあきついね、もうジエンドじゃないですか。伊達石さんネクロバレーが無限にきついっていうのは永遠に言われていましたからね、永遠に言われましたから。さあデッキよりこれは通常でいいか、現れよブルーアイズホワイトドラゴン。海馬で使いたかった、海馬で使いたい人生だったこれはこれ安定的にね、やっぱりそのネクロバレーを供給できるっていうのはめちゃくちゃ強いしね。伊達石とかこれ何もできないんじゃない、もう墓地から蘇生はできないし、なんか墓地からデッキに戻すっていう効果も、はいほらね、これめちゃくちゃあります。なんかネクロバレー貼ったらサレンダーされるっていう、マジイージーウィン、これめちゃくちゃある。いややっぱネクロバレー刺さるデッキ多いからな、サンダードラゴンとかクリストロンとかあの辺なんか全部刺さるからな。これは太古の白石を攻撃表示召喚し機械の結界の効果を発動、そしてブルーアイズ新ブルーアイズホワイトドラゴン罪めかしてかいかっこ素材かっこ下敷き即座に墓地に行くんだねこの人は。でスピリットドラゴンを特殊召喚、そしてスピリットドラゴンの効果を発動、1体出してエンシェントフェアリーの効果を発動、フィールド魔法カードを全部パしながらネクロバレーを持ってくる、そしてエンシェントフェアリードラゴンの効果を発動ってことだからレベル4以下のモンスター1体を特殊召喚、そしてレベル7エンシェントフェアリードラゴンにレベル1太古の白石をチューニング、召喚工場、なんだっけな、覚えてねえや、成功流スターダスト、そして大きな眠りたにネクロバレーを発動、これでターンを終了するぜ。そして太古の白石の効果を2回発動、で距離ブルーアイズホワイトドラゴンを特殊召喚、そして白き霊竜も特殊召喚、圧倒的ブルーアイズ。なおキャラクターはディオ採用タケマ、どうやら理解したようだな、これがデュエルリンクスだ、これがデュエルリンクスだカイバレ、カイバレ使いたい人生やった、カイバレ使いたい人生だった。なんか最初は山で使ってたんですけどね、やっぱ結局なんかそのカリバ BF になんかあのサーチされるとか、あのいろいろなモンスターをとか、あとあの普通にあの割られるとか、あの先行で、ああはっ、ふざけんなよサルファフラー、このサルファフラーぐらいはいいわ、サルファフラーが許してやろう。でもこれクリストロン相当きついぞ、墓地からの蘇生はできねえって、これ相当きついぞ、墓地からカードを除外できないし、これ相当きついと思う。これクリストロンにネクロバレーはマジでぶっ刺さるっていうカードやから、
さあ効果発動してシストバーンは出てくるが、シストバーンの出た、来ました、イージーウィン。心を折るってこういうこと。ネクロバレー貼っといたら勝てるデッキ多すぎん。さあお相手の方、インリンオブジョイトさんですね、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。あーちょっとまあ、レビオニアかぶりは若干うるさいけど、まあ こういう時も一応なんか目覚めの戦列とかあると強いっていうのはあるね。あんなるほど、苦渋の決断、はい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 、トランペッターね。でトランペッターからダークバージョン、そしてね、オッケー。誰、デーモン先行やと、デーモンかな。デーモンにイージーあのチューニングするのめっちゃ強いからね。対象に取れない4000超え打点ってめっちゃ強いからね。これめっちゃ強いんだよ。レビオニアで初走こいつは。セットはいはい、セットセッター、強そう、バック強そう、めっちゃめっちゃ強そう。ちょっと声いったん、まあ、イージーチューニングはないですね。イージーチューニングはないけど、さすがに怖いなこれ。レビオニアから行くか、一回レビオニアから行くか。だからちょっと先にブルーアイズ出しといて圧縮して、でなんか闇属性の新ブルーアイズなんか引こうぜ。新ブルーアイズなんか引いてこうだな、一回守備だな。さすがにちょっと2500突破できないんじゃない、意外と引かんないから。まあ多分なんかモンスターいると使えるカードなんでしょうね。うん、カナディアとかエネコンとか、まあ、狡猾とかもしかしたらあるかもしれないから、ちょっとそれ怖いけど、まあ、こうするしかない俺は。でこれで守備で魂のターン終了これでなんとか耐えましょう。2500なんでなんとかして突破するには打点上げないといけないですからね、デーモンの将来は。あ、オッケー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 、目覚め、あ強っ、あ強っ、あ強っ、強っ、デッキトップ強強強の強。新ブルーアイズしか持ってくるもんない。はい、でブルーアイズよりかは一回バー開けた方がいいかな。これ一回ちょっとあの贅沢なこれ贅沢すぎない、このブルーアイズの使い方どんだけ贅沢。ブルーアイズ2体リリースして白木出るて分だ、オッケーのあいつ、いいじゃん。で、墓地の光と闇を除外して、こいつじゃねえか、うん、はい、はい、はい、根源流、レビオニアを特殊召喚、根源流、レビオニアの効果を発動、エネミーコントローラー、何やるの、レイル横、いいだろう、あ、そっち横、はあ、はあはあ、え、それは逆にありがたいよってよ。それは殴れやのに、レビオニア殴れやのに、マジっすか、そんなことしていいんすか。これ発動して新ブルーアイズで殴るか霊流で殴るかなんだけども、あ、新ブルーアイズ出したら次のターン殴れねえからな、新ブルーアイズしか。それめんどくせえんだよな、これこのまんまバトルだな。発動した意味なかったけど、あんまり。よし、オッケー、制圧はした、制圧はした、いける。シンブルアイズって基本的にはアタッカーっていうよりかはどっちかというと素材っていうか、なんかただ単に出てくれる蜂っていう、まあ、そういうイメージなんで。あとスピリットになれるブルーアイズモンスターっていうだけなんで。太古の白石めっちゃ強いの来た、めちゃめちゃ強いカード来た。まあ、この効果は何の関係もない、この効果は何の何らこのデッキに関係がない。でこうしてで8-1か、スピードちょっと1回遅いな。ドラッグオンバーミリオンでいいような気はする、ドラッグオンバーミリオンでいいような気はする。ネクロバレーが引けないときは、引けないっていうか出さないときはこういう戦い方になりますね。こうしましょう。で、そこなしとかされるなら別にや。そこなしとかされるなら別に。やらせよ。アタッカー2体いるから大丈夫。1体は止められても。はい、着地は。着地、OK。で、尺眼効果。牧原、尺眼の牧原紀之。これいいね。なんかこのいいね。このマーク分かりやすいね。このマークめっちゃ分かりやすくなった。
おまみさん、いつもアップデートありがとうございます。あー強いわ、強い、リビオニアが。さあ、お相手の方、ルア君ですね。よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。光の結界の効果を発動。そして太古の白石を召喚。そして神罪深きモンスター、罪深き闇より現れよ、神ブルーアイズ。そして神ブルーアイズホワイトドラゴンにレベル1太古の白石をチューニング。聖なる守護身にまとい白き竜よ、その青きマラコに移る敵を滅し、新たなる脈動を獲得でよ、神器の召喚ブルーアイズスピリットドラゴン。そしてホワイトオブジエンシェントの効果を発動。で、今日ブルーアイズホワイトドラゴンを特殊召喚。ターンを終了するぜ。さあ、これで次のターン、てめえが何かモンスターを破壊したらレビーちゃんが飛んでくるぜ。レビレビレビーちゃんが飛んでくるぜ。まあ、ちょっとネクロバレーと若干喧嘩するんでね、あのレビオニアが。そこだけちょっとアンチシナジーみたいなのがあるんですけど、まあ、それ無視するとめっちゃ強いかなっていう気がするね。はい、まあ、あのレビオニア出したければあのネクロバレーしねえっていう感じかな。うん、ちょっと難しいですね。あ、次世代だこれ。次世代ムーブ来た、次世代ムーブ来た。これはプレミアム加工などでよく見られる、いわゆる次世代ムーブ。レベル上昇を使ってウィンディーのデーモンの OK。 強い、強い、デーモンの斧やばい。あのウィンディーのレベルをエイトン分上げてエイトムを出すっていう、いわゆる次世代ムーブ来ました。ネクストウェーブ、ネクストジェネレーション。これ待って、ダメステースあります、もしかして。あは、このデッキ、このデッキさ、次世代すぎませんかね。